おはようございます。ラスカルでございます。本日はですね、どうしてもスパイスカレー食べたくって、ツイッターの方でね、このスパイスカレーめちゃめちゃ美味しいですよって教えてもらったものがありまして、こちらのやばいスパイス屋さんというね、スパイスカレーってすごい作るの僕もね難しいだろうなって思ったんですけれども、このメニューはね炒めなくていいらしいんですよ。超便利な美味しいカレーらしいので、今回はねこちらのカレーを作っていきたいと思います。スパイスカレーを作る場合って、この玉ねぎも普段はみじん切りにしてね飴色に炒めると思うんですけれども、公式のレシピの方にはもう薄切りでいいと、みじん切りにしなくてもいいらしいんですけれども、今回はね我が家これあるんで、フードプロセッサーでねもうみじん切りにしたいと思います。はい、よいしょ。おお、目いて。よし、オッケー。これ本当は油引いてからなんだけど忘れてました。油ぶち込みまーす。弱火で火をかけていきます。やべやべ、焦げちゃう焦げちゃう。若干玉ねぎがね透明になってきたんで、こちらの鶏肉ちゃんを入れていきたいと思います。よっよっ。これも公式のレシピだと焼き目とかをつけなくていいっぽいです。もうスパイスカレーを簡単にということで省略していきます。今回ね用意する最後の食材、ホールトマトちゃんを入れていきたいと思います。とりあえずドンと、ほいよっ。水で、もったいないこれ。で、残りの水もドンと。で、ここにスパイス袋と。このスパイス袋、2袋分ですね、今回は。蓋を閉め、中強火で煮込みます。ちょっとね、圧力鍋なんで、蓋閉めちゃうと開けらんないじゃん。仕方ない。うわ、めっちゃもういい匂いする。もうカレーじゃん。やばいやばいやばい。今ね、具材全部入れてこんな感じなんですよ。もうカレー色、匂いもねいい感じのカレーなんですけれども、ここからねグツグツと煮立つまでちょっと強火で火を入れまして、煮立った後は弱火でね約1時間ほど煮込んで完成だそうです。はい、ということで、ただいまねカレーの方が完成したんですけれども、これ全部かけちゃって食べると冷めると思うんですよ。今回はねこっちの部屋でかけながら一番うまい状態で食べ進めていこうと思います。カレーはねこんな感じに仕上がっております。うん、いやうまそう。これとりあえずルーこんなもんかな。はい、カレーはね1時間ぐらいは煮込んだんですけど、シャバシャバめな感じっすね。こんな感じでスパイスカレーが完成いたしました。めちゃめちゃいい匂いがしてるんで、早速ね食べていこうと思います。いただきます。ちょっとルーだけで食べたいね。ルーはこんな感じと。あーうまあ、こんな本格的なんだ。しっかりとスパイスの香りのするうまいカレーになってる。いやーちょっとライスいただきますこれ。うめえ。これうまいわ。ベースが、まあ、しっかりと辛みがあるんですよね。普段のねカレーの辛口とはまたちょっと違った辛みが来るんですけど、これがねすごいうまい。うん、うん、あっこれ、あ、油断してるとこれ上顎持ってかれるわ。
飯は一升用意したんですけど、このスパイスの効果なのか食欲がね今ガンガン増してる状態でして、ペロッと食えると思う。うん、スパイスカレーってうめえな。ちょっと待って、これスパイスの効果だと思うんだけど、汗が止まんなくなってきた。ちょっとタオル持ってくるわ。あっつい、よいしょ。あっ熱い、めっちゃ熱い。うん、うん、辛みそんなことないと思ってたけど、食べ続けると結構ね、辛いわ。めちゃめちゃ体が温まってきてる。あっちい。うん、うん。そしたらね、そろそろこの子行っちゃいましょうか。いや、それでは皆さん乾杯と。染みる。インドカレー屋さんとかでさ、おつまみとかをね当てにして飲むのめっちゃ好きなんですけど、やっぱりねスパイスとアルコールはすげえ合う。特にねビールが大好き。公式のレシピにも書いてあったんですけど、先ほどね入れたお水をヨーグルトとか生クリームに変更してもうまいらしいですし、このね鶏肉をひき肉に変えてお水をねちょっと減らすとキーマカレー風にもなったりするらしくて、かなりアレンジが効くらしいので、僕もねいろいろとアレンジをしながら家でね美味しいこのスパイスカレーを振る舞いたいなって今考えております。絶対うまいもん。そろそろルー追加しようかな。よいしょ。多分ここに入れたルーで残りのご飯は十分だと思うんだけど、残りのルーがね爆余りしてるのよ。これはねお家に取っときます。皆さんもね作りすぎには気をつけてください。でこれちょっとね味変用に取っといたんですけど、チーズ、チーズカレーにしていきましょう。あーもう絶対うまいね。さすがにちょっと溶けないんでカレーぶっかけていきます。はい、よいしょ。絶対うまいやつこれ。うまい。めちゃめちゃうまい。やべえこれ。もちろんねこれご飯にもすげえ合うんだけど、パンとかに乗っけて焼きたいね。このスパイスで作るキーマチーズカレーパンとか自作したらね絶対うまいと思う。ちょっと今度やってみます家で。これお水を生クリームに変えて炒める油もバターに変えたら、それだけでバターチキンカレーだ。うわめっちゃやりてえ。なん買ってきてやりてえ。カレーはさ飲み物だっていう人結構いるけど、スパイスカレーはね別物っすね。やっぱ汗もかくしカッカするし
満足感と食べてる最中のこの疲労感っていうのかな、それがねマジ別格。あ、卵崩してねえな。ちょっとこれトッピングのねゆで卵と一緒に食べてみます。中盤に来てこのまろやかになるトッピング、味変はねありがたい。うまいけどマジ熱っ熱っ。そしたら残りはねこれだけなんでガッと書き込んじゃいます。うんうん、ごちそうさまでした。ということでただいまねこちらのカレーすべて完食いたしましたが、もう簡単なのにめちゃめちゃうまかった。程よい辛みもあるし、このねスパイスを食べてる間のこの体がねホッポする感覚っていうのかな、もうそれがねすごく味わえて、あ、俺今スパイスカレー食ってんだなって、もうねすごく実感できる絶品のカレーでございました。こちらのねカレーが気になった方は概要欄の方に販売ページの方を載せておきますので、ぜひねそちらもご確認ください。はい、ということで本日もご視聴ありがとうございました。この動画だったと思ったらチャンネル登録、コメント、高評価お願いします。じゃあね。